私たち夫婦は揃って60歳、還暦を迎えました。その節目として伊勢神宮へお参りに行くことにしました。実は人生初のお伊勢さんです。これまで車や飛行機での移動が多く、電車での旅にはあまり慣れていない私たち。神奈川に住んでいる私たちですが、車そろそろ体力に不安、飛行機羽田までが意外と大変。特に湘南からだと空港へ行くより新幹線の方が圧倒的にスムーズです。電車、あれこれ一番楽かも。ということで最終的には電車を選びました。費用はできるだけ抑えたいけれど、せっかくの還暦旅行、節約しすぎるのも違う。そんな風に迷い続けてなかなか計画がまとまらず、かなり苦労しました。そこで今回は私たちの体験をもとに、これから伊勢旅行を計画される方が少しでもスムーズに準備できるようこの動画を作りました。ぜひ最後までご覧ください。それではまず伊勢へのさまざまな行き方からご紹介します。東京から伊勢へ行く場合、一番一般的で早いのは新幹線で名古屋まで行き、名古屋からは近鉄特急または JR 快速三重で行く2通りの方法があります。表をご覧の通り、近鉄特急の方が乗車時間が短く済みます。デメリットは近鉄の方が少し料金が高くなる点です。ここで快速三重と近鉄特急の違いを分かりやすく表にしてみます。快速三重のメリットは4回分の回数券があり、少し料金が安くなります。指定席を取れば確実に座れる。デメリットは到着まで時間がかかる。リクライニングシートではない。座席によっては向かい合わせになる。ディーゼル車のため振動がある。混雑時は座れない可能性があります。次に近鉄特急。メリットは早く到着する。全席指定で必ず座れる。リクライニングシートで快適。追加料金で豪華な座席も利用できます。デメリットは料金が少し高い。人気の車両はすぐ満席になる。私たちは行きは少しでも早く新幹線との乗り継ぎがいい近鉄特急を選びました。帰りは節約を考えて JR の快速三重を利用しました。快速三重は平日は基本的に2両編成で、時間帯によってはかなり混雑します。特に名古屋から伊勢への始発や帰りの集中する時間帯は座れない可能性もあります。必ず座りたい方は早めに指定席車両を予約することをお勧めいたします。これを知らないとせっかくの旅行が少し大変になってしまうかもしれません。名古屋から伊勢志摩へ行く近鉄特急にはいくつか電車の種類があります。特に人気なのが特急しまかぜ。1日1本の特別な列車で、車内にはカフェもあり、特に名古屋発は発売と同時に売り切れることもあるほど人気です。ただし伊勢市駅への到着は11時台とやや遅めのため、お参りを早めに開始したい方は少し注意が必要です。しまかぜ以外にもそれぞれ魅力的な列車がありますので、公式ホームページなども参考にしてみてください。また近鉄には通常の切符以外にも電車、バスなどが乗り放題になるお得な切符があります。詳しくは概要欄のリンクからご確認ください。今回私たちが選んだのはアーバンライナーのデラックス席。通常の特急券に加えて1人320円の追加料金がかかります。今回は還暦祝い、少し贅沢にデラックス席を選びました。これは本当に大正解でした。電動リクライニングシートもあります。2列と1列のゆったりした配置で、とても快適に過ごすことができます。赤い可愛い枕もついています。観光の様子と合わせて伊勢参りに役立つ情報もお伝えしていきます。それではここから私たちの2泊3日の伊勢旅をお届けいたします。
小田原から新幹線で名古屋へ向かいます。名古屋到着後、コンパルのサンドイッチを購入。注文を受けてから15分ほどかかるそうなので、事前に予約しておいた方がいいと聞き、電車の中で予約をしました。お店の前には行列ができていました。近鉄の改札口からすぐと聞いていたのに、行くまでに迷ってしまい、たどり着くまでに思った以上に時間がかかりました。無事に受け取れるのかヒヤヒヤしましたが、新幹線からの乗り換え時間に余裕があってよかったです。この後乗る近鉄特急アーバンライナーの車内でいただきます。この席はアーバンライナーのデラックス席です。1編成に1車両のみの特別なシート。前後の間隔も広く、横幅にもゆとりがあり、ゆっくりリラックスして過ごせました。行く前から楽しみにしていたサンドイッチです。本当は天むすも買う予定でしたが、時間がなくなってしまい、今回は諦めました。でも後から知ったのですが、駅の売店でも地雷屋の天むすが買えたそうです。電車の中で食べるご飯ってなんだか特別感があっていいですよね。エビが3本に卵とキャベツが入っていて、思わず家でも真似したくなるくらい美味しかったです。電車の時間が楽しすぎて、あっという間に伊勢市駅に到着です。伊勢駅と間違いやすいのですが、伊勢市駅です。下空へ一番近い駅です。JR 側の改札を出てすぐの案内板です。左に進むと手荷物預かり所があります。料金は1個につき600円。市内への配送サービス1150円。レンタサイクルもあります。1回800円。改札を出て右側にはコインロッカーもあります。赤福の販売店もあるので、お土産をうっかり買い忘れてしまっても安心です。余談ですが、名古屋の高島屋にある赤福の売り場は大行列でした。案内板の右手がバス停です。近鉄のお得なチケットはこのバスの多くが乗り放題になります。まっすぐ進むと下空です。徒歩7分、約450メートルです。内空へ行く場合は伊勢市駅からバスもありますが、2つ先の五十鈴川駅から行くルートもあります。伊勢市駅の次の駅、宇治山田駅はレトロな駅舎として有名なので、記念に動画を撮ってきました。この駅を見たくて、あえてここから乗る方もいるそうです。ここにもコインロッカー。到着後は予約していたレンタカー会社の方が駅まで迎えに来てくださいました。最初は近鉄のお得なチケット、特急券付き伊勢神宮参拝デジタル切符を購入して、伊勢での移動はバスを利用する予定でしたが、どうしても夫婦岩に行くのに私の足のことを考えると少し都合が悪かったので、レンタカーを借りて車移動をすることにしました。レンタカーはホンダカーズさん、1日4000円です。車、サービスすべてにおいて気持ちよくレンタルできます。ここからは車での移動になります。車だと荷物を預けなくていいので助かります。まず向かったのは下空。あっという間に到着しました。駐車場は無料です。現在、伊勢神宮では令和7年より式年遷宮の準備が始まっています。式年遷宮とは、伊勢神宮で20年に一度行われる日本で最も重要な神事の一つです。社殿を隣の敷地に新しく建て替え、神様にお引っ越しをしていただきます。建物だけではなく、衣服や宝物などもすべて当時のままの姿で新調されます。飛鳥時代から1300年以上、技術と精神が今に受け継がれています。神様に常に清らかな社殿にお静まりいただくため、そして建築や祭祀の技術を次の世代へ受け継ぐため、20年ごとに建て替えることで、同じ建て方や精神が途切れることなく継承されているそうです。次回は2033年に予定されています。その準備は令和7年より始まっています。私たちが訪れた週末には、置き引き止め式が行われる予定で、
下空には宝永壇の幟が掲げられていました。普段は見られない光景に出会うことができ、とても感動しました。伊勢神宮の参拝の順番にはいくつかの考え方があると言われています。私たちは夫婦岩のある二見興玉神社から回りたかったのですが、今回はスケジュールの都合でまず下空から参拝します。下空から回る理由は、日々の暮らしを支える神様に先に感謝を伝えるためです。下空は衣食住を司る神様です。内空は天照大神をお祭りする神社です。式年遷宮で次の社殿が建てられる場所です。ここに神様がお移りになると思うと、とても特別な気持ちになります。最後に式年遷宮記念遷宮館にも立ち寄りました。ここでは式年遷宮の歴史や思い、受け継がれてきた技術を知ることができます。観覧料大人300円、小中学生100円。第5展示室には下空正殿の原寸大模型があります。中は撮影禁止です。職員の方が第5展示室でガイドをしてくださいます。実物大の社殿はとても迫力があり、丁寧な解説で理解がより深まりました。1300年以上続く理由に触れ、その重みを感じました。ここからの眺めもまた格別です。行く前に調べた時は、下空は30分から1時間ほどで回れるとのことでしたが、思った以上に長く滞在したため、朝も早かったこともあり、この日は無理をせず、そのまま鳥羽のホテルへ向かうことにしました。今回宿泊するのはオールインクルーシブのタオヤホテル。このホテルの内容は別動画で後日配信予定です。よかったらチャンネル登録をしてご覧ください。移動の疲れを癒しながらゆっくりと1日目を終えました。この日は一日中晴れの予報だったので、朝一でホテルを出発し、内空へ向かいました。9時前に到着したことで、内空 A1 という一番近い市営駐車場に停めることができ、これはかなりラッキーでした。料金は最初の1時間が無料で、2時間で500円かかります。詳しくはホームページでご確認ください。今回は岡倉を受けたため、駐車料金は無料になりました。宇治橋の鳥居、元は下空の旧正殿の胸持ち柱です。鳥居を渡ると、たちまち五十鈴川に癒されます。下空は左側通行で、内空は右側通行です。この内側の鳥居は内空の旧正殿の胸持ち柱です。きれいな砂砂利を進んでいくと、静かな空気に包まれます。不思議と心が澄んできます。ちょうどで清めます。まず最初に岡倉を受け、その後ゆっくりと参拝しました。岡倉を受けた際、こちらの授与品をいただきました。還暦という節目に特別な時間を過ごすことができました。ただ今回は急遽岡倉を受けることにしたため、清掃ではなかったことが少し心残りです。また初穂料ものし袋に入れてお渡しすればよかったと後から知りました。人生で初めての正宮、やっと訪れることができました。内空でも下空と同様に式年遷宮の準備が進められています。伊勢神宮には参拝の際のマナーや作法がありますので、事前に調べてから訪れることをお勧めいたします。参拝後はおかげ横丁へ。おかげ横丁は多くの人で賑わっていました。いくつかお店の様子を撮ってきましたので、ぜひご覧ください。角屋爆酒、揚げたてのカキフライが食べ歩きできます。伊勢志摩クラフトビールメーカーの直営店です。はちみつ屋松次郎の店。創業は大正元年、伊勢で生まれた日本を代表するはちみつ店。
お伊勢屋本舗松阪牛 100% のコロッケなどがいただけます。寿司久、歴史ある建物には当時の面影が残り、今も落語会や朝粥などの文化が受け継がれています。私たちは赤福本店で名物の赤福をいただきます。明治時代に建てられた風情ある建物。ここだけは絶対に来たいと思っていました。五十鈴川を眺めながらいただく赤福は格別です。赤福本店の向かいのお店も赤福です。ここでは赤福の他にぜんざいも楽しめます。おかげ横丁をそのまま歩いていくと素敵な建物がありました。こちらは神宮道場で神職の養成研修の場所です。そのまままっすぐ歩いて猿田彦神社へ向かいました。猿田彦神社は道開きの神様として知られ、人生の節目や新しいことを始める前に訪れる方が多い神社です。始まりということで、ここからお伊勢参りを始める方も多いです。本殿の前には干支が刻まれた方位石の古殿地があり、自分の干支に触れると良い方向へ導いていただけると言われています。さざれ石や宝石もあります。宝石は上に白蛇が乗っているように見えることから縁起が良いとされています。猿田彦神社本殿の裏手にはお御田が広がっていました。猿田彦神社近くのバス停から内宮前の駐車場へ戻ります。内宮は2つ先の停留所です。この区間には本数が多く、すぐバスに乗れました。内宮前の駐車場から車で月読宮に向かいます。月読宮へ到着。駐車場は無料です。月読宮は内宮の別宮の一つで、月の神様をお祭りする静かで落ち着いた場所です。天照大神の三騎士の一柱である月読命がお祭りされています。4つのお社が並ぶ様子は圧巻で、月読命をはじめご両親の神様もお祭りされています。神様の位によりお参りの順番があるとされており、その順番に参拝されることをお勧めいたします。本日の巡りはここでひとまず終わりに、ホテルへ向かいます。今日の宿は亀の井ホテル鳥羽。露天風呂付きのお部屋でリラックス。朝からカニ食べ放題。こちらの様子は後日動画でご紹介します。伊勢といえばここは外せません。二見興玉神社でみそぎをしてから下宮内宮へ参拝する流れもあると言われていますが、今回は天気や移動のことも考え最終日にしました。二見興玉神社に到着。駐車場は無料で、朝早かったので近くに止められました。夫婦岩は大小2つの岩が寄り添い、夫婦のように見えることから縁結びや夫婦円満の象徴とされています。そしてこの場所は昔から伊勢神宮へ参拝する前に海で身を清めるみそぎの場所とされています。波の音が心地よく響きます。この後伊勢スカイラインへ。意外と時間に余裕があったので、行きたかった浅間山頂展望台に立ち寄りました。立ち寄れないと思っていたけど来れてよかったです。ここは天空のポストで有名な場所です。実際に郵便の集荷も行われているんですよ。展望台からはパノラマの景色も広がり、伊勢志摩の美しい海や街並みを一望できます。足湯も楽しめます。売店ではタオルやポストでの撮影に使うほうきを貸し出しています。さらに時間があったので近くのお寺にも立ち寄りました。お伊勢参らば浅間をかけよ、浅間かけねば肩参りと言われるように、伊勢神宮へお参りをする人々は
このお寺にも参詣するのが習わしでした。浅間岳金剛證寺、伊勢神宮の鬼門を守るお寺として建立されたとされています。境内で目にした葵の御紋、調べてみると徳川家の信仰を受けていたことから使われているそうです。三つ葉葵を見るとついこの紋所が浮かびます。お寺での参詣は初めてで、係の方に伺ったところ、特に決まった作法はないそうです。蓮寿橋。この橋は現世と来世を結ぶ架け橋とされており、渡って本堂へ向かうことは聖域へと入っていくという意味があるそうです。時間の都合で今回は本堂のみの参詣となりましたが、それでも十分にその雰囲気を感じることができました。時間になりましたので、ガソリンを入れてレンタカーを返します。レンタカーのスタッフの方が駅まで送ってくださいました。帰りは JR の快速三重。今回は指定席を取って昼食をとりながらのんびり帰ります。ですが、自由席はまさかのガラガラでした。12時台の電車だったからかもしれません。時間帯によってはこういうこともあるんですね。快速三重は少し時間はかかりますが、節約できてよかったです。帰りは予定より早めたため、こだまの自由席に急遽変更しました。同じ日の切符なら自由席はどの時間の新幹線にも乗れるそうです。名古屋駅で念願の天むすを購入。地雷屋と千住で迷いましたが、高島屋に行ったので地雷屋にしました。願いが全部叶いました。行きに見えなかった富士山も少し顔を見せてくれました。そんなこんなで私たちの伊勢2泊3日の旅は終了です。初めて伊勢参りをされる方にとって少しでも参考になれば嬉しいです。光より1時間遅い到着でしたが、結果的には早く帰宅できてよかったです。こだまは自由席が多いので座れる可能性が高いです。今回伊勢までかかった交通費を計算してみました。電車代は1人22,560円でした。新幹線は正規料金ですが、お得な切符で最大 30% 割引になることもあります。現地でかかった交通費もまとめてみましょう。正規料金は 1294 円ですが、割引を利用すればもっと安くなります。電車の旅がとても気に入ったので、これからお得な切符を勉強してまた旅に出かけようと思います。よかったらチャンネル登録をしてお得な旅をご一緒しましょう。最後までありがとうございました。折り紙トラベルでした。